ですね。されています。さて解説。そうですね。カシメロのコンディション、そこはやはり1ラウンド目でよく見たいですね。はい。さあ岩瀬さんはどうでしょうか。はい。前回の競技選手の試合がメインだと思います。まあそうですね。あれだけの戦いを見せられると。さあメインイベントはもちろんそれに匹敵するものを見せなくてはいけない両者、ジョン・リエル・カシメロ VS サウル・チャンス・サンチェス。10回戦が始まりました。まずは第1ラウンド、カシメロのコンディションも心配されるんですけれども、いきなりいった、手をついた、しかし右を入れた、手をついたか、どうだ、ダウンです。チェスもいい感だったんですけどね、勝った後に。さすがカシメロ、攻撃力ありますね。いきなりだ、まだ30秒経っていません。まずはダウンを奪ったのはジョン・リエル・カシメロ。なんとかちょっと手を思わずついてしまったというようなことになりましたサンチェス。ただカシメロはかなりかかっています。サンチェスの方は世界ランキング入りはしているんですけれども、こちらはバンタム級でのランキング入りということで、階級で言いますと岩瀬さん重いんですよね。この辺りはまたこちらのコンディションもどうかというのが気になります。しかしカシメロの方はキレありますね。序盤強いですね、カシメロ。いきなりダウンが奪われました。ただそこからサンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せません。ここで左フック。サンチェスこれ得意なんですよ。もうためを作らずに左フックうまく打ち込めるんですよね。今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。少しフェイントを入れました。サンチェスそこに返して左サンチェスも返した。カシメロの左が広いた。2度目のダウン。サンチェス立ち上がれるか。うなずいた。立ち上がりました。残りは1分。さあカシメロが来るか。仕留めに来る。サンチェス仕掛けるか。コース行こうか。いや、ナイス。いいですね。そこに打ち込んでいくサンチェス。いや、カシメロが集めていく。左が入った。ちょっとサンチェス力ないですね。ここは奪ってますね、左フック。右から残りは40秒。少し落ち着くか。いや、まだ効いている。今のクリンチャーサンチェスうまかったですね。2度目のダウンは思いっきり効かされました。残りは30秒。左を返した。右。カシメロがまた来た。このラウンドどうでしょう。仕上げるか。止めた。終わった。そして余裕のワンハンドプッシュアップ。リング上はお祭り騒ぎ。